め、なんで俺に内緒にバーベキューセット買ってんだよ。一緒にシマホに行ってバーベキューセット買おうって言ってたじゃねえか。俺すげえ楽しみにしてたんだぞ、お前とシマホに行くの。誰とお前シマホに行ったんだよ。なんで俺に内緒でバーベキューセット買ったんだよ。河原行ってよ、一緒に肉焼いてよ、でシマホ行ってよ、で肉焼いてよ。アキラ、ごめんな。一緒にシマホにソファー買いに行けなくて。シマホで売ってたイタリア製のソファー、あれ良かったよな。兄貴は一緒にシマホに行けなくてごめんなと俺に言いました。兄貴と俺とシマホの物語。最近あそこ行ってるのか、シマホ。新しい層は入ってきたんじゃねえか。見に行ってねえのか。なんで行かないんだよ、シマホ。兄貴が出てきたら一緒に行きます。よく言うよ、一人で去年バーベキューセット買いに行ったくせに。バカ野郎、行ってこいよ、ソファミに。な、兄貴と一緒に行く。だから俺行けねえから、お前一人でシマホに行ってこいって。な、兄貴と行く。だから俺行けねえから。兄貴と行く。お前一人でソファー見に行ってこいってな。だけど絶対勝手に買うな。シマホメッセ、なんだよそれ。え、兄貴シマホメッセ知らないんですか。だからなんだよそのシマホメッセって。知らなかったんだ。知らねえと悪いのかよ。お前知ってんのかよ。兄貴、お帰りなさい。なんか新しいの入ったのかよ。シマホだよ。シマホ行きましょう。今から行きますか。今から行かねえよ。行きましょうよ。行かねえよ。行きましょうよ。行かねえって。行きましょう。話せよお前。シマホメッセ行きましょう。シマホメッセ、はい。